The sun is setting already. It's only like 3 o'clock. I think I have to come out early to secure enough time, to make sure enough work gets done. All right, in the yard. Look at this. This is how water gets up. I'm not sure. I mean, it is. じゃあ、そもそも、I'm not sure. Okay. And, the first thing I'd like to see is, I'd like to see if the soil is.It's still too wet to fill the sandbag. I don't know. Two things. Number one, when it's wet, of course, it's harder to deal with. And number two, it's heavier. It makes the sandbag heavy, you know, because it's wet. And carrying the sandbag is harder. So let's see. Let's dig a bit.And see what it looks like. I wonder. It's another cold day. Oops. Shovel. Where is the shovel? Where's the shovel? Oh, here we go. Let's see. You know, if it's not too wet, I might just go ahead and.To fill some sandbags. It's gonna be heavy, but and it'll make my, you know, like my gloves and my work clothes, dirtier, but I think I'll... ちょっともう、これ、
こっち側なんてもう閉めてしまってますよね、上。こんなもん。I cannot keep waiting. I think I can feel. I can feel the sandbag. I'll try. If it turns out it is too heavy.もうそれで結構ですよ。もうただよい期間はそういうお金の使い方をしないので、正義のためにお金が必要なら、おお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 おShabby work done. Constructing the So, これもちょっとあの、let's see. So, where is?Where is the... I'm looking for... Excuse me. I am looking for...起訴します。告訴します。でもおかしいよね。人をここまで人を小馬鹿にしとったらあかん。ここまでかけなもんやっとったらあかん。このもん、これ何遍か。いつも言葉を濁してたよね。その時は防水する。これはしない。それはなんでや。Piece of glass. I found a piece of glass. Let's see. Are you shooting all right? Yeah. I'm trying to see how much heavier the sandbag is because the soil is kind of wet. It's moist, not wet. You know, if it is totally wet, then.
this is plastic. Not clear how I should. It's not clear how I should. Deal with it. もうちょっと、もうこの人たちは無理だねという。告訴されないというのももう無理だと思いますね。これむちゃくちゃだと、はっきりこのものむちゃくちゃやと、ね、というのはそんなしません。もうそんな、あー、オッケー、ストーンズ、オッケー。Okay, I think we just need to sue those guys, you know? Maybe. よくぞ。ほんまに払った。ほんまに後悔してます。ほんまに払ってなかったら。これでいいんかと。Let's see. What do I need this for? I don't know. Maybe I don't need this bucket. This is heavy. I remember the couple of things. Number one, we need to remove the you know what, when I carry maybe this is a better spot. When I carry the sandbag to the back section, we need a place to put the sandbag. In other words, we need to remove the pond liner to make room for sandbags. So let's see. What we are going to do is... peel off, fold over, whatever the expression is, the pond liner.
Let's see, so... Okay. So... The liner needs to be folded over. Let's remove the stones. Luckily there are only a couple here, and right, let's this. Okay. It's like folding over. Yeah. Okay, let's fold over the pond liner. Okay. And right, and I'm gonna place the sandbags over there. All right. I don't know how heavy it's gonna be. Since it's moist, it's wet. Not wet, but it's moist. It may be alright. It's not that bad. But it is indeed heavier. There is no doubt about it. Yep. One, two, three, four. So, sandbag number one. Let's see. Okay, so I don't know if I can do 20 today, but let's try to. Oh yeah, at 4 o'clock,
these construction people are coming, and when they arrive, they're gonna, let's see. So, oops. Okay, this is sandbag number two. よろしければ当たれば、仕事はしてはいけないとかよ。こんにちは。これはね、これはもうかなりいけないです。あのこれ例えば見てください。これね、何日か前までは、まあ、1週間ぐらい前までは、あ、雨いっぱい降った時あったでしょう。あの直前までこれぐらいで、あの大雨で上越えるぐらい溜まったんですよ。で昨日もちょっと雨降ったでしょう。でこうね、こっち側は、こっち側ね、こっち見てください。こっち側は、あの、今溜まってるところから、この横の筋ありますよね。筋で言うと、溜まってる水面から一つ、二つ、三つぐらいまで、これぐらいまで僕ら溜めてみたことあるんですよ。で、あっという間に、スッて、その、例えば午後に溜めて、もう1時間とか2時間とか、そんな、まあ3時間かもしれんけど、いずれにしても、もうどんどん漏れてる状態。ね。漏れるんです。ね。だからもうこの工法そのものがあかんっていうことやね。ででももう将来から防水してもらいますけど、防水屋に防水してもらいます。もうで
だからその例えばコンクリートのブロック積んでくれとか言うんやったらお宅さんに何の問題もなかったんでしょうけど、これはあかんかったり、デザインそのものがその別に わざとやったとか思ってないですよ、もちろん。あ、いやいや、もう そんなことありえないから。そうじゃなくて、まあまああかんっていうのとね、こんなんは例えばここだけでしょって あっちこっちそうですけど、これここずっと見えますよ、これ これはコーキングって、例えばモルタルとか間に入れるときだったら全部入れるでしょ、コーキングはこんなんでいいんですか、コーキングやからもう表面だけでいいんですか、そんなんで。まあ大体あの壁のコーキングでも表面だけですね、ええ、ほう、レベルとかパワーボードとかありますか。何ですかそれは。壁にあるこう建物、ええ、壁、あれでもね、うん、目地ありますよね、はいはいはい、外側だけずーっと外側だけていくんで、まあ、そのつもりでやったんですけど、まあ、結果でたまらんから、なんとももう言い訳でしかならんから、まあそれがあって、ほんでもう一つはその、今言ったように防水の人に、防水の人っていうのはあの面白い会社で、あの京阪錦鯉って聞いたことあります？枚方ですわ。コインジのあそこ、水鳥のあそこで鯉食うてある人ですね。それはよく知らないですね。まあ、あのホテル、モーテルみたいなある向こうの方にやっと住んでると思うんです。僕の知ってる会社のそのいわゆる事務所はそれは孫円寺ではないですけど、でも行けと行けとか言ったもん、まあその人らがと同時にあの京阪水開発株式会社とかいう両方やってはって、その人らはこう水路やら池をまあこう言ってるぐらいですから、それが専門なのでもうその人らに頼もうと、はい、ただ僕が心配してるのはこれですよ、そのいやこれでええんやったらええんやけど、これで強度が緩かったら上にあの FRP ポリマーをまあ塗って、まあ、最後まで聞いてください、塗ってもらった時にポリマーそのものは良かったんやけど、下がグッてなくなって、ほんならパリって割れますよね、表面の樹脂が。そんなことはならへんかっちゅう。あ、それやったらこの後でやった香水の、まあ、この U 字工がずれるいうことでね、ことがないかと心配してるということです。言われたらなんとも。いや、ずれるか言われたら、それはもう、それは自信があったらずれるけど、そうじゃなくて、じゃ普通は例えば溝とか作るときはコーキングじゃなくてモルタルですか。モルタルやけど、モルタルもコーキングも、まあそうずれるいうことはもう地盤が沈んだらもうコーキングでも一緒やね。でもモルタルやったら隙間に全部入れませんか、そんなことは。入れるけど、その強度としては変わらへんと思います。そういうズレまで言われたらもうどうしようもないな。それは防水のそれをやった後でズレたりって言われたら、それはもうなんともせやから、それはなんともしょうがないですね。せやから、これはそもそもこのデザインがあかんみたいですよ。その要するに一枚のコンクリでやるべきでしたねってもう言われましたもん。それはいや、それでだからその方が高いかもしれんけど、高いしここではやりにくいから、これでどうでしょう言って見積もりして、それはじゃあだからこれでどうでしょうっていうのは、僕らはそれが漏れやすいとかそんなことを一切知らずに、あ、もちろん OK してるからやってるわけじゃないし、あ、もう漏れるを前提にはしてないけどね、してない、漏れへんを前提、これもうそう言われたらもうこれどうしたらいいの、これどうすんねんって。そんなこれもこうこれもだってこう買うてもらってるから、こんなも高いですね、割とね、やっぱ大きいしね。いや、もちろん高いんですけどね、うん、いやいや、もうそういうのだからこれもうそこまでだから、もう自信ないね。それをずれるみたいに言われたらどうしようもないから、いや、ずれへんかっていうのは、どんな候補でもずれるかもしれんけど、僕が心配してたのはこのこんな感じやったら余計ずれやすいんちゃうかっていう、そういう質問ですよ。それは例えば地震が来たりしたら、どんな工法やっててもバンっていく断層みたいな、強度はそんなには変わらん。このコーキングで、うん、あのこれが弱いってことはないと思います、はい、うん、うん、なるほど。そう言われるやつはもう一点、これコーキングを掘ってこっちコーキングしてもういいけど、いや知りません、必要ないんやったら無理にせえって、そんな暴君みたいなことは考えてないのでね、そうじゃなくて、ご意見を伺ってる。これがずれたらどうするか言われたら、もう
どうしたらいいの。でも普通のというか一般的なあの下にあれを入れて安定化させてとか、それをここ伺い、それをさせていただいて、いやだからはいはいはい、あれはあの、はい、砂利入れて、はいはい、やろうが谷しようが、はいはい、ずれるときはずれるからね、はいはい、それじゃあもう、はいはい、まあ、あんま危ない。でも基本的に漏れる漏れへんっていうのはまあね、うん、うちらのやり方が悪まずかったんで、そうそう、まずかったね。コーキングやから、はいはい、これが動きやすい。そういうことはない。それが質問です。はい、ないと思います。なるほど。ここまで漏れると思わなかったな。で、これも、それからコーキングについても、うん、その、僕は素人やから、そんなん分かれへんから、ここ隙間空いてんのどうやねんって言ってるけど、多分そんな問題ないという見解ですか。そうね、そういう問題じゃないよ。まあ、いずれにしてもあの、まあ、言うてはりました、あのコンクリそのものも漏れるものなのでって言って、うん、それから防水層は要するにペイントとか樹脂とかそれは絶対必要なんですって、それはまあ言うてはりました。それはそれでいいんですけど、あのじゃあまあまだそういうことで結果としてどうさせてもらったらいいやろ。いや先生やからそれがご相談ですよ。僕らも分からへん。それへっこうしたらいい。それは防水するのが一番。いや防水はしますよ。それはしますけど。防水するのに、はい、これがその強度不足で動くのがかないから。それが心配。それだけですね。これはもうあのはっきり言ってこれも例えば1万円のコンクリでしますわね。はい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 、ね、でもあの亀裂いきますわ。はいはい。結果、あの建物の基礎とかでやってもね。あ結構切れていきます、ね。まあ見たことありますね。はい、行きますね。だからそれはもう何ともない。何ともない。だからそれやったらこっちのコーキングの方がね、はい、まだ接着力があるから、はい、と思ってやったんやけど、結果水が漏れたからもう何ともいい。何とも言い訳しようないけど。これの方が、あのモルタルみたいなものより もうちょっとその例えば歪みとかにもまあ歪んだからといってパリッと割れるというよりは形が自ら変わるみたいな。私らは思って、はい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 、あのあえてメリーを前の先生に言ったように、はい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 、モルタルでちゃんとコーキングの方がいいかなっていう判断で。だからもう、まあ、結果は分かったんですけど、はいはい、私らの中ではこっちの方がよりベストかなと思って、はいはいはい、いやいや、あの何ていうのか、これはあかんけどもうあのとにかくやったら金もらえるとかそんな態度でやってないというのは分かってるんですよ。あもちろん、あだって そんな態度でその地域の密着型でやっておられる方が地域でそんなことやるとかいうのはアホじゃないですか。そもそも自分のビジネスの首を絞めるからそんなやるはずないと、それは分かってるんですよ。それ何遍も僕言ったでしょ、村久保さんに。ビジネスもね、せっかくうちらが言ってくれはったやつを裏切りだったらいんで、まあ結果悪かったさかいに何とも言いようはないんですけど、ずれるかずれへんか言われる問題だな。まあずれるかずれへんかについてはそのこれ永田さん、こっちはだけど短波で叩いたらこっち割れへんか。ここの隙間をな、あの土締めてしもた方が動きはしてるけど、こいつが動きは高ないな。40くらい高いね。こっちも全部こう詰めてるからね。じゃあここがな、ちょっとでも叩いた方がまあまあね締まるかなと思うんだけど、指が向こうに割れてしまった方が、うん、ここまで柔らかいもんじゃないから。これところですいません、このモルタルのこの下はこれって表面だけですか。こいつは表面だけです。ああだから要するにこれとこれとの間を埋めてくれはった。はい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 。だからもうあの 防水加工はもうその人らにあの、はいはいはい、お願いすることにして、はいはい、それは決めたんですけど、でその人らもでもそのでもどうかな、池作るのとこれとちょっと違うもんね。池やったらもっと単純に広いとこにコンクリート、まあコンクリートよりはブロック使うって言ってはりましたけどね。ブロック使ってそれで 上塗りしてブロック使って、はい、例えば表面に防水処理して それでもう一遍、うん、あの塗り付けはると。そう言ってはりました。私らでもあのトイレとかやったらね、2階のトイレとかやったらあのあるたりしてはるから全部防水するんですよ、タイルの下に。セメン打って、ほんで防水処理して、ほんで上にタイル取りますので、あの下の階の上から出てきやんように、もう、便器の端から全部防水するんで、こっち
ずっと掘って際にコンクリ流そうか、ずっとこの間、うん、10センチぐらいとか枠一体でね、いやもう掘るだけ、あ、掘るだけ掘って、掘るだけ掘って流し込む、流し込む、え、でも25センチ、それでも、それでもこうなるかって言われると、それも下にから根入ったしならへんやん、いやいや、あの今でもそれはもうならへん、と思ってやってるけど、うん、今の長いこと経ってどれぐらいの日数で、今長さの言ってるのは先生、はい、ちょっとでも強度出すために、はい、この例えば10センチでも掘って、はい、ここに攻めを外が、はいはい、攻めを流し込んだどうかっていう、はいはいはい、ちょっとでも強度出るんちゃうかな、もう向こうはできないですね、こっち、こっちはもう終わってますもんね、こっちだけでもね、それをやってもらおうかな、その 防水もあの専門の人にやってもらったら、まあ安心やけど絶対漏れへんって保証するって言うてるぐらいやから、それはまあ彼らはまあいい、こういうの池作ってんねんから、それは漏れたら話にならんよね、でそれはそうなんですけど、まあそこそこ高いんであれですよ、そのそんなんが理由で、下の構造が理由であれしたら、 でも永田さんの意見では、永田さんやったかいな、はい、永田さんの意見ではこれがまあ普通、そのいろんなことが世の中で起こりますから、その地震も含めてね、分からんけど、まあ、普通の強度、普通有事項をこうどっかに溝として作る場合にはこの感じですか、まあ、ええ、そのところは、ええ、もうモルタルで地をこう詰めていくんやけどね、うん、はいはいはい、はい、コーキングじゃなくて、はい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 、これからやりだした時に、はいはいはい、それでは水が漏れへんかいとは心配しちゃったんで、おーおー、コーキングしたら結果がんかったけど、いや、まあ、でもその時の私らの判断では、はいはい、モルタル入れるよりも、はいはい、何面も入れるコーキングの方が、はいはいはい、それ聞きました、という判断、それは伺いましたね、あの問題ないと思います、はいはい、はいはいはい、なるほど、なんかでもとにかくあれらしいです、あのコンクリの板なんていうのは水が漏れるものであると、どう作っても、と言われまして、もしあれだ、真ん中にさっきも言ったように防水層を入れて、防水で、ああ、はいはいはい、だから池の水漏りした時は、はいはい、もう水が漏れない、うんうんうん、最初からそれ聞いてるから、防水の、うん、いや でもこっちだって池と流れなんですから、そんな水が漏れないようにって僕は言わんかったか知らんけど、それはそういう意味でしょ、そういう意味で、うん、それが漏れたらそんなに漏れるつもりでいてなかったんで、ここまで漏れると思わなかった、これものすごいでしょう、でも、うん、これから買い出したんちゃいますからね、そんなに漏れたらと思ってませんから、そんなことは思ってないですか、これはね、ついたて板はこれは水が別にちょっとぐらい息しても僕らも構わないんです、ちょっとぐらいはにじみ出てます、でもそれはいいんですけど、そうと違って、うん、もうだからもうこれほんならね、これはい、今どうせ消費しはるんやけど、ええ、こうもう一回こうギャーッと削って、でもまあここまでコーティングもう完全に、まあ、そっち今空いてるとこ詰めてしまって、はあ、あの普通建物、ああいうね、はいはい、家の建物でもね、はい、こう隙間、さっき言ったパワーボードとか、大やつをやるときも、隙間とは、はい、これ、バックアップ材言うて、はい、こういう、カッポシロノの、こう、まあ、カッポシロノの、こういうやつがあるんですよ、こう、細いやつ。それをこう詰めて、うん、コーキングするんです。だからもう、その感じでこうやっとって。めちゃめちゃ漏れてるでしょ、 あっちも あっち側もさっきも言ったあの話のあれで、ほんま午後で作業してるうちにもうで、だからね、あのどっかあの特に漏れやすい場所がどこかにあって、 今ここまで落ちたらここから先はものすごいゆっくりしか落ちないんですわ、あのこのさっきも言いました1,2,3 と この白い線ぐらい 3段目になるんですか、4段目か分からんけど、うん、その辺が一番1段目と2段目の間のところが一番漏れてると思います、それよりも下がってからはあまり漏れてない、そんな感じなんですよね、でもまああれやから
上から言うたら白い線1本2本3本目ぐらいまで入れて、それでスーッと下がってるからよう分からんのですよね、実際には。でも2段目2段目あたりにも1段目と2段目の間が漏れてたら全然、それはそうやけど、はい、ちょっと一番下のベースと1枠目の間のだけがまだちょっと頑張ってくれたのかなって、うん、そんな感じですよね、うん、そんな感じ。まあ、こっちの方はもう鉄筋も入れてもらってしっかりしているものやから、あのもうただ単に防水したらいいんじゃないかと思いますけどね。それはそこまで、それはあの、まああれです、あの僕ら素人や境にもうその最善の策を取ってもそれはずれるときはずれるよとかいうのはそれはなんとなくわかりますよ。それ世の中にはこっちの湯も掘ってきたな。ここあのずっとバケツいっぱい分そこまで掘って、ほんでコンパネ立てて、ここ正面例えば10センチとか入れて、ほんでもうコンパネ入れ殺し、はいはい、あ、なるほど。コンパネは取れんことはないねんけど、うんうん、ほんならここも分厚くなったら防水もこっちまでできたら、うんうん、強度も出るかなと思うんだけど、防水はまあ多分まあ何もう上げても、うん、ここを曲げてここで押さえはると思うんだけど、まあ防水しないなら例え場の話だけど、この防水がなかったもできるわけ、うんうん、もう無事なかったもね、目地なかったもって、それは密着してる場合ですね。防水のね、はい、塗っていかはんやったらね、はいはいはい、あのシート貼っていかはる、シート貼っていかはる、最初からそういう感じでやるんやったらもう密着させてたらよかったです、ね、そうやね、そうやね、そういうで、もっと工事も簡単やったそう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 なるほど、カロンで喋ってる、はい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 、まあ申し訳ないけど、はいはいはい、うん、まあまあちょっとだったらもう、そうやね、ここもずっと掘ってる、うん、そうそうそう、もう10センチを取ったらあれやったら、もしあれやったらもうこれにこうやったみたいにこう穴開けて、ずれ止めみたいにして、コンクリートの、あの普通のカーブでいいんじゃん、ビスで。あ、そうやね、ビスでもいい、ね、ちょっと10センチ、5センチぐらいのビスをちょっと穴開けて、そっちやろうもんか、大丈夫か、インパクトが入らへんな。だから普通にあのカール打って。カール打ってね、それでもずれる。あの、うん、これとは必須距離やろ、うん、ね。何もなしよりも。何もなしやったらずれるだけやもんね。うん、あのカーブの辺ができへんな。ああ。今の話だけど、まあここまで行ってここだけ手で掘ったらば。うん。こっちにとっても水道パイプあるしね。水道パイプもそこでついてる。これはところでもう一遍再確認しとこう、はい。生きてる水道パイプはこの辺はどういうふうに走ってたんでしたっけ？ここからまっすぐ、はい、こうその通路の下をずっと来てまっすぐ来て、はいはい、はいはいはい、さすがこの辺から上がって、はいはい、これのまっすぐのこの辺を上がってきて、こう開けてこっち越えてますね。あはは、そうすると今掘ってるこの辺りとか、それはもうこの下くぐらしてます。この下はくぐってる、はいはいはい、これ入り張る時に、はいはい、下掘って下げたと思います。あはは、なるほどなるほど。今のまま使ってたらまあ こっちを掘らん限りは、まあ、ここ通路やから掘りませんし、うん、ここ入れた時に、はい、この間邪魔やったらまた言っていただいたら下、うん、ここ入れた、ああまあはい、ここね案外難しいもんやねんな。まあそんなん、ここがで、あ、うん、ここがキワキワにこの辺に水道管寄ったかもしれない。もともとこう行ってたから、ほうほうほう、そっからこれに繋いでますので、はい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 、なるほど。ここがそのセメント入れられるだけど、はい、ここがひょっとしたらないかもしれない。ああ、はいはいはい。まあそれをもしかできるんだったら、そこまでもやってもらって、そこまでやってもそんなんずれるときはまあずれるでしょうね、それはね。
それは素人でも 何でも言ってるけど地盤も動くやろうし、それは分かります、分かりますけど、あの僕は特にコーキングとかこんなんしたために強度が弱ってんのかなと思ったから、そうではないです、ね、コーキングやさかに何やさかに、うん、強度的には問題ない、うん、なるほど、はい、こっちの接着力もあると思うんだけど、だからこっちの方がむしろ柔軟にちょっとぐらいのねじれ力とかやったら、それにそう言うつもりで私は、はい、話したんですけど、はいはい、結果があかんかっただから、はいはい、何とも言えないんですけど、はいはい、なるほど、まあ、そういうふうにやっていただいて、ほんでそれでまだこっちの端もあるけど、こっちの端はちょっと今はまたこっちやってもらってから、その間にあの、まあ、5センチぐらい上げてもらうことに、まあ、結局なると思うんですけど、あのこの端っこ、ここちょっと同じ高さになってたために、あっちへ流れてるんですよ、両方へ流れてるんです、言ってること分かります、はいはい、あの穴とこの穴と上中下やったのに、これたまたま声が流れて欲しくないわけ、そう最初に言いましたよ、最初に上中下って順番が、水がこう流れていくから、だからあそこ一番低くしてあるでしょ、低くすぎて高くすぎて、 でもまあもうそれは水かけろになるからいいんですけど、でもここちょっと今同じになってるんで、ちょっとほんの5センチとかそんなんで十分やったんですよ、はい、そんなこれは簡単なことやと思う、先生こっから、はい、何センチ下がるぐらい調整して、ちょっとレベル見ますわ、肩、あ、そうしようか、ね、うん、あ、そうですね、レベル見てね、そうですね、あっちよりかこっちが高かったいうわけやね、うん、まあ5センチぐらい高い、5センチぐらい高い、でもあのされるときに僕降りますわ今度は、あの言うたとか言わんとかいう話になったらあかんから、もうこれですと、で その場で2人で話をしたら、それはもう絶対ですから、そのなんだここ降るときにまた言うてもたら俺苦しい、言うもって苦しい、こっち側もうどうしようもないですよね、こっちもこの辺だけ手で掘りますわ、できますかね、いろんな付けのことをやらせてもらいますわ、ただもうそのそれやってこれずれた時にはもう勘弁して、ああ分かりました、それはもう、なるほどね、まあそれだけを自信持って大丈夫と言えへんの、はいはい、分かりました、ほなそういうことで、あ、ほんでお願いします、それお願いします、 いつ頃になるんですか、別にもう現時点では急ぎませんけど、ああ、まあ、急がんって言ったって数ヶ月先とか言うと、それはああ そんなことだよ、今ちょっと息子やらがよそ行ってるから、はいはいはい、まあ、私一人やったら動けるんで、はいはい、なぜしなぜもしやったら 俺別に行けるから、ああいやもう村子さんとかうちの毒で、そんな全然気にしちゃってて、あっちもこっちも迷惑かけやな、そんな気にしちゃってて、うちが頼んだ仕事やねんから、もうまずはこっち息子さんとの方がええんやったらやはるときにまた来るし、はいはいはい、それまでに八幡さんがもうメーター交換終わりました、それで終わって全部帰ってきた、はいはい、うん、いや、あの、なんで訪ねたかというと、僕のスケジュールも調整しようと思って、大体ちょっとね、親父を病院に連れて行かな、あれあれ、あお父さんも僕みたいな年やったよ、僕の親父みたいな年やったよな、何人さんも足を割るなって、それはお父さん大事、あそこする時を先生と約束しておいて、はい、それまでここするのは、ね、いつ頃って、はいはい、先生と、先生に必要なとこだけ、明日やります、ね、どっち、 あれ朝だけ決めるのに、あ、分かりました、レベルを持って、明日その高さだけ決めてもらうとか、明日僕午後からしかいないんですけど、午後からで、こっち掘るときは午後ってね、2時以降ね、2時以降、あ、2時以降そんなら2時以降は僕作業してます、ここで14時以降でね、はい、はいはい、あのこっち掘るときはもう掘ってね、あれやから、そうですね、追ってもらっても、もう追っても別にもう今話聞きましたから、それをやっていただくということですね、でまた写真も、はい、ね、お願いします、これ村上さん、俺写真って村上さんの方に、俺先生に渡して全部あの、うん、で並べて、はいはい、先生のところにもらってます、もらってます、はいはい、これ勘違いして自分のカメラで撮ったもんってな、あ、なんでやろうと思って、うちのカメラ持って、頑張ってカメラ持ってきて、何言うてんの、村さんのカメラで撮ったんやろ、よかったと思って、もうそれもすぐに先生に、はい、
で、すいません、まあ、これは村雲さんに聞かなか、はい、この水、はい、まだアクはある水なんで、あ、まあ、ところで防水コーティングをするともうアク抜き必要なくなるんですが、はい、まあ、いずれにしてもこの水掘らなあかんのですけど、はい、どこへポンプはあるんですね。ポンプはあるけど、どこへ、いや、あの、僕らがポンプを持ってるんです。流すのにどこへ流すの。あそこに流したらどうです。なくなってしまうんやったら。ああ、大きいのたまらへんって言いませんでした。たまらへん、たまらへん。それを逆に使った。ああ、なるほど。あそこに行ってしまったら、そうしよう。そしたら、まあ、まあ、小屋はほっといてもええって言うとったけど、わしらがやるって言うとったけど、その子小屋にしてもどこへ掘りますねんってきっと尋ねられますもんね。そうしよう。もう今やってしまおう。まあ、ちょっと雨の日もあるみたいやけど、大雨はしばらく降らんみたいですから、なんか小雨ですよね、木金ぐらいが。金曜日ちょっとね、小雨降るかもしれない。いろいろこの、はい、台風、フィリピンのところで台風にかけてるやつ、ありましたね。それの影響ですか。と思いますけど。はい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 、なんかね。天気予報見てたらそんなこと書いてあって。でもそんなに大きい雨っぽいことは書いてないんで。まあ私たち3人はもちろん善意でみんな動いてんねんけどね。僕もこう何遍も言いますけど、そんな風に思われたら嫌やから、わざと騙しやがったとか絶対思ってない、絶対思ってないんですよ。そんなんやったら告訴しません。わざわざそんなことする。めんどくさいね、そんな。お互いね。それはそうで、で私たちもあちこちの地方でやるときには、そのどうせ大手に頼んでもあの下請けとかが来るんで、それやったら気心の知れた地域の人の方がいいんですよ。実は今日でもこんな風に対応していただけるのは地域だからでね。大手とかいうのは対応遅いんですよ。だって100万ぐらいの仕事大手がするかって。すみません、そしたらそういうふうにお願いします。とりあえず明日の2時以降で従って、はい、お願いします。あとはもうこっちに時間にお任せします。はい、じゃあもう こっちの時はおらんでもええぐらいやけど、でも先生にもう一応基本的にするというのは、はい、今言うたようにうちのユンボが25センチのバケットなので、はいはい、僕のはまあ25センチか30センチぐらいの間で持って、はい、それであの10センチぐらいする10センチぐらいのところに、はい、あの板枠入れて、はいはい、ここで洗面流し込んで、はい、こっちを向いて後で向いて、分かりました。要はここに補強を10センチ入れるかなと考えてます。はいはい、それで、まあ、もしずれもだいぶ強くなるしね。そうですね、はいはい、こっちに動くことがなかったらこっちは洗面とあるからこっちには動かへんやろし。まあそんなにね大きく動くもんじゃないし、それとあのこっちが開けなきゃったら怖いですけど、まあ防水層もねそういう話したんですけど、ある程度の柔軟性はあるものだと、そうでなかったらあっという間にパリンってなるから、それはおっしゃってたんですけどね。僕 FRP ってどんなポリマーか知らんし、骨とか作ってる網みたいなやつをね、網っていうのはガラス繊維でやつをこう塗ってね、はい、おそんなものですか。また表面にこう、はい、あのコーティングみたいな、なんか塗料やね、あんなもまたこう塗るんですよ。ゴムみたいな塗料。まあなんかそんなあの地震とかそんなちょっと置いといて、下が完全にずれたとかいうそういうの以外では絶対漏れませんからと保証しますと言われたので、まああのさっきも言いましたけど池屋さんやからそれはそうでしょう。ね、でここセミ生コンタナで一人じゃなくて。FRP なんかだったらあのベランダ、うん、家の2階のベランダとかやりますよ。 あれも FRP やから、あそんなんで多分あベランダなんかって人がいたりしてもそんなは大丈夫なんやですね。ベランダとかね外のとこは、うん、厚みがあるんでしょ、この、はい、あのシートみたいなの引いて、はい、人の歩くとこやったら、ね、0.5 ミリ使ってうちらの業者さんに頼むのは、はい、人の例えば物干しとか行ったとか 0.5 ミリとか分厚いて入れて、はい、人の入らないとか 0.3 ミリとか、はい、シートを引いてその間こう、うん、あの止めていきますんでね。そこまで考えて、まあそれはプロやからね、それはそうなんやろうけど、まあ、こんな工事はしょっちゅうされないだろうし、あのちょっと検討が外れることもあるだろうと思いつつ、でもあのなんていうか、僕はあの同じことをもう一回言いますけど、U 字工でやるというのに了承したけど、それは
それでもれへんもんやとやっぱり思って、まあ、あの時点でこれが一番ベストやった、はいはい、そうですよね。これが、ね、はいはい、安くつくから決してこっちにしたわけでも何でもないけど、なんでこんな漏れたんか、でもびっくりしてるぐらい、なんでそうですか、うん、なんかめちゃめちゃ漏れてますもんね、溜まってないもんね、 あっちが特に、ね、こっちでもこれでここにコンクリートで溜まれてびっくりした、これ取ったじゃないですか、まあ、そういうことになるね。あっちがもね、でも最初はあんなえらい勢いで漏れてなかったんですよ。だからちょっとなんか知らんけど、まあよう分からんけど道ができたんでしょうね。まあ、土の部分まで流れていったら土はでも穴になりますもんね、うん。そういうことがあったみたいです。これは普通にあの横に下にだけな。ここに水が入ってやばくなってるわけではないと。ああ、はいはいはい、これね、はいはい、これはあの雨で土が、ああ、はい、まあ、一旦掘り返してますもんね、はい、ああ、それは分かります。こんなんあの機械で叩いてないんで、はい、じゃあそういう感じでやってもらえますかね、はいはい、それでそれで防水もして漏れるとかいうことが、ほぼ、うん、今のこの状態で私らは大丈夫と思ってますんで、うん、それに補強入れたら、うん、まあ、絶対とは言いません、考えられるところの範囲では、まあまあ普通の工事と同じ強度は出ると、これで、はい、これ今のこの状態が普通の工事なんで、はい、ああ、なるほど、それよりもまだ強いぐらい、まあ、保険かけられるとか、はい、はい、わかりました、はい、ありがとうございます。じゃあ明日2時以降、僕ここにおりますんで、はい、分かりました、お願いします、よろしくお願いします。どうもありがとう。Okay. So, I don't know if the audio was working, but. Maybe this was too far and the audio did not work, but the construction workers just came and they are going to reinforce the canal, and then after that, we are going to enlist help from a pond construction, from pond construction experts, and we'll waterproof it. Okay. All right. So, here we go. This is only number two. I overstuffed it, I think. This is overstuffed. Overstuffed. Okay. Number two.
Oops. I don't know why, but this is much higher. Yeah, it's much higher on this side. Somehow, I do not know why, but... Okay, number two. This is only number three. もうほんまに。Okay, number three. Here we go. Okay. Oops. Oh no. This was a stupid mistake. Don't you hate it?
Number three. My back. Okay. Ah, number three. Oh, 3センチぐらい縮んだんですよ、60代で。ずっと前、毎年人間のコケつけていますから、ね、ここに3年で2センチって最初1センチ縮んだ時に誤差かなと思ってた。1センチじゃない、1センチ以下の縮みだった時は、ね、朝の方が強い。背が低いから絶対背が低い人ですね、それ以上縮むのはすごく嫌な。Okay, one, two, three. Number four. Oh.いやでも腐食したって言ったって割れてもいいという意味ではなく、そうなんですけど、当然 OK here we go. Ooh, number four.